衝動買いしました。2900円。今雨が降っているので焚き火をしても洗濯物とか干してないから近所に迷惑はかからないと思うんで、ちょっと火入れをしたいと思います。開けてみます。メーカーはモンターナですかね。なぜか乾燥剤が入ってる。ピカピカ。バリとかはあんまりないようですね。どうやるんだ？こうか。簡単にできた。でこうなるわけか。そうか。と。最初を読まずに組み立てたので間違ってた。こういうふうにさっき組み立てたんだけど、やっぱり説明書読まなきゃダメだよね。こうじゃなくてここから通すんだ。
こうやってやると力を加えても大丈夫。ここが外れることもない。やっぱり説明書読むの大事だね。焚き火台の組み立て方を間違えていました。だからここが外れたんだ。あと2つずつこうごとくちょっとやっただけでも曲がっちゃっとる。これは使い物にならないね。これ広がっちゃっとるし、これダメ。こっちの方は私のミスでした。これファットウッド、朽ち果てた松の枝です。ヤニが入ってる分だけ腐らずに残ってます。これが元の枝です。びっしりと松ヤニが詰まってるのがわかると思います。これを細かくするとこうなります。着火剤に最高です。難点はすすがたくさん出ます。ファットウッド3本でもうつきます。着火も簡単ですね。空気の流れがいいんだろうな。